今日午後は九州北部で雨足が強まりそうです。まず予想天気図を見ていきますと、今日の夜9時ですが、低気圧から伸びる寒冷前線が九州北部に接近通過していく見込みです。雨雲の動きを見ていきますと、ちょうどお昼過ぎあたりから九州北部に雨雲がかかり始め、徐々に雨のエリア拡大をしていきます。そして、夜遅くなってきますと活発な雨雲が通過をし、雷を伴って強く降るというところ多くなりそうです。では、SSI という大気の不安定度を見ていきたいと思います。色が、橙色、赤色のところが大気が不安定で雷が発生しやすいということを表していますが、夕方以降夜になりますと活発な、空気の大気の不安定な状況のところが九州北部を通過をしていくということになります。雷、突風など、雨の降り方強くなりますので、外へ出られる方は十分注意が必要となりそうです。 Thank you.